僕ら住宅を供給する人間として何が必要なのかというところで、実はこの太陽設計っていうのが非常に重要になってきます。昼間あったかいよね。これ昼間あったかいっていくら払ってますか？0円で、はい、暖房つけたらいくら払うよね。実は太陽っていうのは0円。この太陽と住宅を組み合わすことによってすごく光熱費を抑えれて快適な暮らしが、これを実は太陽設計、プロの住宅会社としてはぜひこれを絶対に対策すべき内容ですよね。窓がすごい大事。ライフサイクルコストが大幅に低減されます。太陽を生かして設計することによって、ご修正やメンテナンスの頻度がやっぱり減少します。はい。じゃあ皆さん、こんにちは。こんにちは。The Amazing Life の家づくり、株式会社ハーモニーの山本です。今日は自然エネルギーの太陽設計について聞きたいんですけど。いいワードやね。はい。これね、まあ、太陽設計っていうキーワードが出てるけど、電気代って上がった上がったって言われてるやん。S 市の平均電気料金が2021年10月で12,494円。約12,500円ぐらい。それが今、2024年9月分がもう出てるけど、13,606円と約1,112円上がってますと。で、これは約 9% 上がってるということで、結構やね。これ毎月やでね、9%。で、これ、なんでこんな風になったのかっていう、ちょっと背景からお話した方がよくない？ちょっと勉強になるやん。はい、ぜひ聞きたいです。うん。まず、これね、なぜこういう風になったのかっていうと、一つ目が、燃料価格の高騰っていうか、日本の電力供給っていうのは、石炭や天然液化ガスに、まあ、大きく依存してるんですね。で、これって、どっから仕入れるかっていうと、やっぱり海外から、が多くて、で、これ、今のウクライナ情勢で、ものすごいこういう爆弾使うやん。で、そういったところで、こう、進行力のエネルギーの増加傾向によって、燃料価格がまず高騰した。っていうのが、一つ。例えば、これ石炭だったら、2年前と比べて 2.8 倍。そんなに上がったんですか？だからまあ、そういうのが、まず一つ目の原因である。で、二つ目は、今騒げてる、為替の影響。すごい円安って聞くやん。はい、めちゃくちゃ効きます。海外から物を入れると高く仕入れるからだよね。ということで、輸入燃料のコストが増加した。なので、電気代に反映されていると。で、もう一つが、それに伴って電力会社の経営状況っていうのが、まあ、昔みたいによくない。こういう条件で、実は電力が今、現状上がり続けてるんだね。で、じゃあ今後ね、これどうなっていくかってすごい気になるよね。今後まだ上がり続ける。悲しいお知らせがあります。まだ上がります。はい。まず、2025年までは今の感じで、今の理由で、どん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 上がっていきます。うん。上がり続けます。じゃあ、中期的にどうなるのか、2025年以降、どうなっていくかっていうと、再生可能エネルギーとかね、まあそういうのの普及とか、技術がどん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 進んでいくっていうことで、電気料金の上昇率は徐々に緩やかに。という実は時代背景があって、ずっとまあ電気代は上がっていくんや。うん。2050年以下はまだ見通しが出ないけど、まあ横ばいまで。まあ下がることはないんじゃないかなって、言われている中で、じゃあ僕ら住宅を供給する人間として何が必要なのかっていうところで、実はこの太陽設計っていうのが非常に重要になってきます。昼間あったかいよね。これ昼間あったかいって、いくら払ってますよ、太陽。太陽は0円ですね。0円ね。はい、暖房つけたら寒い。いくら払うよね。はい。実は太陽っていうのは0円。この太陽と住宅をうまいことを組み合わすことによって、すごく光熱費を抑えれて、快適な暮らしができる。だから、太陽を意識した設計っていうのが非常に大事。これを実は太陽設計なんですよ。めちゃくちゃ前。前振り長いね。今日はいつもやる。でもこの前振りがあったおかげで、うん、今後の光熱費が上がっていくことが分かったので。だから、そう、はい、今から見てもらう、建てていただく人で、プロの住宅会社の人は、ぜひこれを見て取り入れてほしい。絶対に対策すべき内容ですよね。はい。まず、はい、じゃあいくつかポイントがあるので、まず言っていきましょうか。まず太陽設計したメリット。まず一つ目。要は太陽設計をするということは、冬の日差しを入れるんですよ。で、夏の日差しを遮る。そうすることによって、冷暖房費が下がるよ。まずこのメリットがあるよね。で、二つ目が、室内環境の快適性の向上。だって、そうやね。夏は涼しく、冬は暖かいから。
室内環境っていうのは向上するよね。で、さらに、照明の依存度を下げれるんですよ。太陽の光を入れるっていうことは、照明の依存度を下げれるやん。そうですね。うん、明るくなりますね。そう、はい。というようなことで、まあ、こういう室内性の快適性の向上ができると。で、三つ目は、湿気対策と通気性の向上。これね、太陽設計っていうのは、すなわち何が大事になるかっていうと、もちろん家の配置も大事だけど、窓がすごい大事。窓の配置を工夫することで、風の通り道を確保できる。そうすることによって、湿気がこもりにくい。つまり、カビとかダニが発生しない。プラス、健康的な、住環境ができるよ。で、これが三つ目が湿気対策、通気性の向上。四つ目が、省エネルギーで、環境負荷を軽減しますよ。要は、環境にとって優しいよね。まあ、これは、まあ、ね、みんながやっぱり今取り組むべき問題で、世界的な大きな問題が、いうので、環境負荷を軽減できるよっていう。五つ目が、自然災害への強さ。これね、自然災害って地震とかじゃないんですよ。要は、さっき言ったみたいに通気性を確保して、太陽の熱をコントロールするわけよ。はい、ってことは、温度変化に、こう、より、建物のダメージっていうのが少ないわけ。日焼けとかそういうことですか？あ、まあ、それも含めてないけど、そもそも、外が寒くて中がめっちゃ暖かい。温度差をなくせばなく、その建物の負荷っていうのは、どんどんちっちゃくなるわけ。なので、そういったところで、自然災害強いよ。で、6つ目が、長期的なライフコストが削減されます。簡単に言うと、家が建ててからこの家がなくなるまでのコストのことをライフサイクルです。このライフサイクルコストが大幅に軽減されます。太陽を生かして設計することによって、ご修繕やメンテナンスの頻度がやっぱり減少します。というのが、これが6つ目のメリット。はい。で、次、7つ目。次は、すごい曖昧なことだけど、やっぱりここ。大事ですね。やっぱり太陽の日差しを浴びるっていうのは、やっぱり人間の心理的なストレス。解消したり、リラックス効果も出やん。朝起きてさ、窓開けてさ、太陽の日浴びて、やりたいやん。はい、最高ですね。そうやんか。で、さらに冬やったら、ね、冬の日差しが入ってきて、ポカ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 と、ね、心地よく過ごせるやろ。はい。というようなところで、まあ、心理的な快適性の向上ってことですね。はい。で、8つ目。やっぱり太陽を意識した設計をするって、人からの見た目が、やっぱり美しくなる。これはね、やっぱり眺望が良くなるっていうのは、嬉しいよね。美しい景観を眺める、はい。で、ここの爪が、さっきも言ったのとちょっと似てるけど、室内の家具や内装を守る。それはそうやね。うん。そのね、夏の日差しを適切に遮るわけ。そうすると、色あせとかなくなるよ。はい、うん。これこそ日焼けとかがなくなる、ね。そう。で、冬の日差しっていうのは、そんなに暑くない。はい。だから程よい温度やから、逆に内装を保護する。夏は遮って、冬は冷えるから。はい、で次10個目が健康的な生活環境の実現っていうのがあるけど、これやっぱり十分な自然光と風通しっていうのが得られると体内でビタミン D が作れるらしい、はい、という話を聞いたので、はい、ちょっと言ってみよう。そういったような手で、健康的になるようにやったりとか、まあね、風が通るっていうことはシックハウス症候群になりにくい、リスクも軽減。で次が家族の活動が活発になる。太陽光で明るいリビングっていうのは家族がやっぱり集まるよ。だから気持ちいい。暗くてね、照明の光とあのエアコンの暖房ガンガン焚いて、やっぱり何健康的じゃないというか全然違うよね。うん、居心地が悪いですね。そうそう。そういった意味でこう家族も幸せハッピーになる、うん、みたいなことがあって、こんなにたくさんのメリットが実はある。じゃあ次に太陽設計をする上で気をつけるポイントをちょっとお話したいと思います、はい、地域によってこれ太陽の角度って変わるんですよ、はい、うん、なのでまずこれをどこで建てるかっていうのを把握してください、はい、でちなみに、その地域によってこの夏至とかね、冬至の太陽の角度って必ず変わる。だって北海道とここでは全く違うから、うん、はい、でなのでそれによって、夏やったら日差しの出幅をどうする、うん、窓をへこますのどうするとかっていうようなのを調整する必要があります。ちなみに、今、三重県津市で撮影をしています。三重県津市の夏至の角度が、78.75 度。はい。冬至が 31.85 度。はい。これ、想像して、78度と31度。冬と夏。78度って言ったら、90度はこれやから。はい。ことは、まあ、こんな感じ。イメージ。
それぐらいです、ね。うん。31やったら、どう？はい。これ、こんな感じ。全然違いますね。うん、だから、冬っていうのは横から入ってくる。はい、で、夏は上から入ってくる。ってことは、冬を入れて夏を遮るっていうのは、この78度に合わせて日差しを出さない。はぁ。もしくは、へこますの。はぁ。うちの総合展示場。はい。モデルハウス。はい。あれ、窓へこんでるでしょ。正面。確かに、へこんでます。あれが太陽設計です。あれ、そうなんですね。そう。あれは、かっこよくしたくてやってるんじゃない。夏の日差しを抑えたい。そうなんです、ね。そう。さらに、デザイン。どうしても日差しってつけると、ちょっとみっともなかったんだけど、ああいうデザインがかっこいい。ああ、うん。だから皆様にも、ぜひこのルームツアーの、概要欄に貼っとくので、見てほしいんやけど、あれば実は太陽設計。これがね、日差しが長ければ長いと、今度この36度って言ってたやつが、冬まで入らなくなるんで、これは適切な計算式があるから。適切な、要は窓の高さに対してこんだけ出してくださいっていう計算式があって、それは、きちっと計算してね、設計士さんなら多分できると思う。はい。で、次三つ目が、窓の配置と大きさをちゃんと考えてつけてくださいね。ほとんどの、僕ね、思うんやけど、ほとんどの住宅会社が、なんかデザインのためだけに窓をつけてるような気がする。そうですよね。窓って結構デザイン性にかかってきます、ね、そう、かかってくるから。ただこれは、そうじゃない。うん。やっぱり、配置っていうのは、南向きにはやっぱり大きな窓を設置して採光を確保しましょうね。その分に窓をへこましたり、利幅をしようね。で、東西には小さい窓を設置して、朝夕の強い日差し。まあ、西とか言って西日っていう。あれ嫌な空気なんですよ、夏。うん。だから、ああいうのをなるべく入られるようにしましょうね。で、北側の窓っていうのは最小限にして断熱材を、断熱性を確保しましょう。北側って寒い。寒いです。うん。で、窓って断熱材入れへん。そうですね。そう。どんだけいい窓を入れても、断熱性能が断熱性低い。だから、北側にはなるべく窓を確保せずに、その断熱性を確保しましょう。みたいなことが実は、むっちゃ、重要で、例えば単純に、キッチンのところやったら、風のために、ちょっと、窓をつけようかとか、なんか使うか使うかわからん、買ってくるつけようか、っていうのが無駄なんで、実は。そうなんですね。だから、そういうのもきっちり、設計士の人とかっていうのは、確認して、ちょっと変えてほしい。当たり前につけると無駄やから。はい。で、次、四つ目が、窓ガラスや差し。基本的には、通気口っていうのをしてください。どこの会社でもほとんどは、やってるとは思うけどね。だから、下から上にこういう風に、この隙間を抜けるようになってる。そうすることによって湿気が溜まらない。結露とか湿気っていうのは家の大敵やから、そこを乾燥させることによって、家が古くなる。皆様、最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタン、ぜひぜひよろしくお願いいたします。概要欄に弊社ハーモニーのイベント情報、各種 SNS など貼っておりますので、合わせてぜひよろしくお願いします。